ここから先がすごいのよ。そして南側の壁にお上が殺した。南ってどれ？あれ？こっちじゃないかしら。壁の中には従業員の死体の本体が埋まっていた。ここじゃないかしら。何死体の本体って。ここにほらシミがあるでしょ。これ。いや本当だ、これシミだ。これよ。触ってみてよ。触ってみた？うわあ、見てよ。何？どうしたの？ねばつくのよ、なんか。ちょっとね、どうしたらいい？私まずいと思うのよ。ここのおかみがさ、いろんな人殺してここに埋めてるとしたらさ、頭来ない？それでマンボなんか食ってのんのんと暮らしてると思うと悔しいわ。